開橋から福寿橋から大島川水門、奥が、隅田川大横川は、東京都墨田区、江東区を流れる運河。かつては流域により井の堀川や大島川と呼ばれていたが、1965年の河川法改正により、大横川に統一された。ただし、下流である、大島川西支線、大島川東支線、大島川水門等は解消されていない。大横川南支線も存在する。かつて井の堀と呼ばれていたのは、小名木川から木場まで。東京都墨田区の業平橋付近で、北十間川から分流し南へ流れる。立川、小名木川、仙台堀川と交差し、横十間川を合わせる。江東区木場付近で西に流路を変え、大横川南川支線を分流し、平久川と交差する。江東区永代で、大島川西支線を合わせ、その先で隅田川に合流する。江東区扇橋から仙台堀川交差付近の区間は川沿いに桜の並木があり、開花の時期には昼夜を問わず賑わう。江東区主催の和船乗船体験に、門前仲町付近の黒船橋から東富橋の区間が使われることがある。江戸時代の埋め立て地に作られた運河で、立川と大川の間の10万坪と呼ばれる吉原を流れていた。明治時代以降、東京湾に来航する貨物船の荷物を移し替えた橋家が行き交い賑わいを見せたが、第二次世界大戦中、戦後には浚渫が放棄されて川床が上昇。船は満潮時にのみ行き交うことが可能な状態となった。加えて1951年の頃には、地盤沈下のため、橋桁が相対的に下がるようになり、総見橋では船がくぐりにくい状態となっていた。その後、立川の交差地点から北十間川まで延長されたが、周囲が地下水汲み上げによる地盤沈下のため0メートル地帯となったため、せき止められて常時排水することにより、水位を下げ、親水公園として整備されている。ありがとうございます。